私の方からは、老舗企業が開発組織カルチャーの刷新を行い、SaaS戦略に切り替えた話という内容でご紹介したいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。はい、では本日はこのようなアジェンダで進めさせていただきます。まずは株式会社森沢の紹介とカルチャーの刷新について、でその後 AWS の具体的なアーキテクチャを添えて説明したいと思います。まずは自己紹介をさせてください。小室隆文と申します。株式会社森沢のシステム開発部門にてシニアテックマネージャーをしております。業務としてはテックリードやインフラエンジニアがメインとなっております。好きな AWS サービスはクラウドフォーメーションです。で趣味はバイクでサーキット走行をメインで遊んでおります。でははじめに株式会社森沢についてです。株式会社森沢は創業のルーツである写真食事機発明からもうすぐ100周年を迎える老舗企業です。1924年に写真の原理で文字を表して組む方法を世界に先駆けて発明し、法文写真食事機を特許申請したところから始まっております。長い歴史の中で3度の大きな変革がありました。機械の写真食事機の開発から始まり、電算写速系の電子化、そしてソフトウェアのフォント販売へと変革しております。現在はフォント販売のがメインの事業となっております。フォント販売方法も時代に合わせて変革しております。オープンタイプフォントのパッケージ販売から始まり、森沢パスポートではパッケージのサブスクリプションになり、森沢フォンツではクラウドのサブスクリプションに変革しました。では SaaS 戦略に至るまでの協力会社時代のお話から始めたいと思います。2005年に森沢パスポートというパッケージのサブスクリプションを始めました。森沢パスポートでは新しい販売方法へのチャレンジでした。今まではフォントの売り切り販売を行っていましたが、サブスクリプションに変更しました。この変更によりフォント単体ではなく全フォント利用可能になりました。またサブスクリプションを管理するためにウェブによるアクティベーション機能を実装しました。これにより認証用のサーバーの構築が必要となりました。しかしながら当時の森沢にはウェブ開発のノウハウがない状態です。そのため外部の協力会社の助けが必須となりました。業務委託による開発の始まりです。なぜ SaaS 戦略に至ったかというと、委託開発では次の問題がありました。まず開発内容が固定化されて業務が開始されます。いわゆるウォーターフォールな開発となってしまいます。これは新サービスのローンチでは大きな問題ではないのですが、その後の開発において MVP なリリースができなくなっていきます。また実績のあるレガシーな環境になりがちです。これは委託先の方針や実力次第ではありますが、新しいことにチャレンジするのは難しい状況です。そして社内の技術の空洞化が始まります。協力会社頼みになることにより提案された内容の良し悪しがだんだん判断できなくなっていきます。これらを踏まえて内製化に切り替えて SaaS 戦略を成功させるために VPOE を迎えて組織改革を行い、開発組織のカルチャー刷新から始めました。改革できるリーダーの下で一貫性のある施策を制定しました。ミッション、ビジョン、バリューの制定です。ミッションとして文字を通じて世界中の人々の生活の中に存在し続けるを定めました。ビジョンにはものづくりと技術を楽しめる持続可能なエキスパート集団への進化としました。開発組織のバリューは競争の精神とデータドリブン、あとは造語になりますが楽活といういかに楽に開発するかに価値を置くようにしました。これら MVV を設定して新しい組織のもと森沢フォンツの開発を始めました。開発方針としては次の通り定めました。マイクロサービスアーキテクチャを採用し、フロントエンド、バックエンド、インフラチームが独立して動けるようにしました。アプリケーションは原則クリーンアーキテクチャで設計し、モダンアプリケーションになるようにしております。今回の主題である SaaS を積極的に利用し、 AWS のマネジメントサービスの組み合わせでシステムを構築するようにしました。また必要に応じて外部の SaaS も利用し、コンプライアンスにコアコンピタンスに集中するようにしました。
最後に DevOps を心がけ、自動化を常に考慮し、CI/CD を整備する方針としました。こちらはデジタル庁のデジタル社会推進標準ガイドラインからの抜粋になります。政府情報システムにおけるクラウドサービスの適切な利用に関わる基本方針案においても、モダンアプリケーションとし、マネジメントサービスの組み合わせだけでシステムを構築、構成すると書かれております。マイクロサービスアーキテクチャの採用や継続的な改善開発もモダンアプリケーションでは一般的であるそうです。自動化を行い、インフラ環境構築の自動化と CI/CD パイプライン化なども謳われております。チームについては、独立してデプロイ可能なチームに分解しました。各チーム間は素結合にし、それぞれのチームがコラボレーションして動くようにしております。プロダクトオーナーからの要望を UI、UX チームが具現化し、フロントエンドチームが実装を行います。バックエンドチームはフロントエンドの機能を実現するための API を実装します。それらをインフラストラクチャーチームが SaaS を活用して公開します。あとはアナリティクスチームに引き継ぎ、必要な情報を可視化していきます。SaaS 戦略について少し掘り下げます。コアコンピタンスに集中するために SaaS を積極的に利用する方針としました。基盤には AWS を採用し、原則マネジメントサービスのみ利用することにより、パッチ適用などの運用コストを極力下げます。バックエンドには Go 言語を採用しました。スクリプト言語はアップデートがつらいので、バックエンドでは避けるようにしました。フロントエンドや CDK などはナレッジの多いタイプスクリプトを選択しました。最後に AWS 以外の SaaS も選択肢に入れました。効率よく開発できそうであるならばお金で解決する方針です。ただし API や IAC での開発に対応しているサービスを利用しました。ここからは SaaS 戦略でどのようにフロントエンドを開発したかを紹介いたします。フロントエンドの開発には Vue.js と Next.js を採用し SPA で作成を行いました。Amazon クラウドフロントと Amazon S3 を利用した静的サイト構成です。これによりプラットフォームのメンテナンスをできるだけ減らす構成としました。必要に応じて外部 SaaS も活用しております。専門的なサービスや機能を持つ外部 SaaS を利用することで効率化や革新を図ります。今回は SPA を採用したことにより、インデックス HTML の補完対応が必要でした。本番環境では Amazon クラウドフロントファンクションズを利用しております。サイトメンテナンス時のメンテナンス画面へのリダイレクトにも利用しております。SSO を利用した開発環境へのアクセス制限も実装しました。Lambda@Edge と OctaCIC を利用し、シングルサインオンを実現して、開発環境へのアクセス制限を実施しております。開発環境と本番環境で同じ AWS を使っているため、開発環境ではクラウドフロントファンクションズから切り替える実装といたしました。IP 制限が必要な場合は AWS 枠の機能で制御しております。ユーザーの会員サイトへのアクセスについては IDaaS を活用し、認証認可プロセスを外部委託しました。OctaCIC で ID 管理を行い、会員サイトへのアクセス制限を実施しております。今後外部の IDP を増やしたいため、今回は OctaCIC を選択しました。決済はセキュアな外部決済 SaaS を活用しております。決済処理は統合的にストライプを利用し、カード情報などの機密情報を AWS では管理しないようにいたしました。データドリブンな組織文化を構築するためにデータの取得も行っております。アナリティクスツールの組み込みとデータレイクへの情報の連携を行いました。また、Amazon クラウドウォッチラムで分析も行っております。DevOps と CI/CD の実践として、GitHub と連携した CI/CD パイプラインを構築しております。ビルドの状況や結果は AWS チャットボットを通じて Slack に通知しております。また、Amazon クラウドウォッチシンセシックスを利用した CI 環境を実験的に構築中です。フロントエンド開発のまとめです。クラウドフロントと S3 を利用した静的サイトの構成です。マネージドサービスを活用し、メンテナンスフリーを目指しました。必要に応じて外部 SaaS も選択肢に入れました。専門的なサービスや機能を活用することで効率化や革新を図っております。
認証認可や決済などセキュアにすべきところは外部 SaaS も活用しました。またデータドリブンな意思決定を行えるように準備を行いました。クラウドウォッチラムやアナリティクスツールなどで情報を取得しております。最後に DevOps は常に心がけました。 CI/CD パイプラインは必ず準備するようにしました。課題もいくつか発生しております。基盤はメンテナンスフリーでもアプリケーションはバージョンアップ計画が必要です。特に Vue.js と Next.js のメジャーバージョンアップは大きな課題です。また外部 SaaS についても採用に至るまでの調査コストや運用後のコストが高いので注意は必要です。データドリブンについては準備はできても実際にデータを活用するためにデータサイエンティストの採用が必須な状況だったりします。 DevOps ではビルド時間の肥大化への改善対応が課題になってきました。続いて SaaS 戦略、バックエンド開発とデータ基盤開発についてです。バックエンドは AWS ファーゲートで GraphQL サーバーを稼働させております。 Go 言語を利用したコンテナを採用しファーゲート上で稼働しております。GraphQL を採用することでバックエンドチームとフロントエンドチームが独立して動きやすい環境としました。バックエンドはサーバーレス構成での実装とし、トランザクションデータはすべて DynamoDB に保存しております。オーロラはマスターデータのみとし、参照だけを行うようにしました。オーロラにトランザクションデータがあると完全無停止のサービス提供が難しくなります。メンテナンスによるアプリケーション停止を極力減らすために参照のみの利用としました。メール送信機能は外部 SaaS を利用しております。当初は Amazon SES を採用していましたが、 SES はリージョンごとに一つのサービスのみ起動が可能です。今回は開発環境と本番環境で同じ AWS アカウントを使っていたため、複数の環境から同じ SES を利用する実装となっていました。開発環境での事故が本番環境に影響する問題が発生したため、センドグリッドを採用して環境を分離するようにしました。 DevOps を成功に導くために IAC 対応もしっかり行っております。更新頻度が少なく永続的に利用するリソースは、過去に作成したクラウドフォーメーション資産を再利用する形で小さなスタックで作成を行いました。データストアにあたるものが対象です。複数リソースにまたがり動作するリソースはアプリケーション指向でスタックをまとめました。こちらは CDK で実装を行っております。 CDK の言語はサンプルが豊富なタイプスクリプトを採用しております。データドリブンな組織文化の構築に向けた対応も行っております。DynamoDB は柔軟な検索に弱いという問題があります。そのためポイントインタイムリカバリー機能を利用しデータ基盤と連携を行いました。エラスティックロードバランシングのログも WAF を通じてデータ基盤と連携を行っております。バックエンド開発のまとめです。バックエンドは Go 言語で GraphQL としました。 Go 言語の採用に至ったのはスクリプト言語はアップデートへの追従が負荷になるためです。GraphQL を採用し、バックエンドチームを独立させやすくしました。次に、サーバレス構成で運用負荷を軽減しました。AWS Fargate と Amazon DynamoDB を利用し、Aurora はマスターデータのみとしました。最後に、メール送信は Amazon SES から SendGrid に移行しました。マネージドサービスを利用しているため、差し替えは非常に容易でした。SendGrid へ移行することにより、環境の分離を行いました。一方、バックエンド開発にも課題が発生しております。GraphQL はポストで送信するため、CDN でキャッシュができない状況です。そのため、アプリケーションでキャッシュ対応を行いましたが、コンテナウォームアップ時の対応が課題となっております。また、サーバーレス構成の場合、オブザーバビリティを考える必要があります。結果、AWS X-ray の導入することに至りました。最後に、メール送信サービスを移行しましたが、そもそも開発環境と本番環境を同じ AWS で作っていたため問題が発生してしまいました。ベストプラクティスにのっとり AWS 環境を分けるべきでした。最後にデータ基盤開発の紹介です。データ基盤は専用の AWS 環境で構築を行いました。 ETL 作業を順に行っていきます。データ基盤専用の AWS にて Amazon S3 をデータレイクとして準備しました。データレイクに対して抽出処理を行います。 SRE のための SLI、SLO の取得と再利用設定を行いました。
エラスティックロードバランシングのデータは WAF から Amazon キネシスデータファイアフォースを通じてデータレイクの Amazon S3 に保存しております。これを用いて SLI、SLO のデータを作成しております。 DynamoDB のデータもデータレイクに保存しております。前述の通り DynamoDB のデータはポイントインタイムリカバリー機能を利用して出力し、 AWS ラムダで Apache Hive 形式にパーティションを切って S3 に保存しております。サイトの PV データもデータレイクに貯めております。アナリティクスツールのデータはラムダから API を利用して S3 に日時で保存しております。Amazon アップフロー経由の場合、増分更新を設定すると過去データが一部重複して取れてしまう仕様のため、ラムダを採用して API 経由で取得する方式を取りました。続いてデータレイクのデータを変換していきます。データレイクへ抽出したデータからグルーデータカタログを作成し、集計と変換処理を行います。これら一連の流れをステップファンクションズを利用して制御し、ラムダでグルーワークフローのパラメータを切り替えて呼び出しを行います。最後にクイックサイトに定期的に読み込みます。クイックサイトにはスパイスというインメモリーエンジンが準備されているので、定期的にデータを読み込む設定を行い、ダッシュボード表示時の時間とコストを節約するようにしました。クイックサイトやアテナはシングルサインオンの対応を行い、開発者以外も簡単にアクセスできるようにしました。日々のダッシュボードの確認や必要に応じてアドホックなクエリーをかけるように準備しました。データ基盤開発のまとめです。データ基盤はプロダクトとは別の AWS として構築しました。エクストラクトの処理としてデータレイクを S3 で作成しました。DynamoDB のデータをポイントインタイムリカバリーで S3 へ出力。WAF から Kinesis データファイアフォースを使い S3 へ連携。Lambda を利用してアナリティクスのデータの取り込みを行っております。トランスフォームの処理としてグルーワークフローを用いて集計変換処理をしております。ロードの処理としてクイックサイトのスパイスへ定期的に取り込みを行っております。これらをクイックサイトでダッシュボード化し、利用促進のためにアクティブディレクトリを利用した SSO 対応を行い、アドホックなクエリーを呼べるようにアテナも開放しました。データ基盤開発の課題です。エクストラクトの処理では外部サービスが停止している場合など処理失敗時の復旧対応が必要です。トランスフォームの処理では作成データの依存関係によるステップファンクションズの複雑化が問題になってきました。ロードの処理ではスパイス容量が逼迫していくため、スパイスの利用とアテナ参照の切り分けが必要になってきております。最後にクイックサイトのダッシュボードでは計算量増大によるタイムアウト対策が必要になり、事前に計算処理をしたデータセットの作成が必要になってきました。これで森さん本日のアーキテクチャの紹介は以上になります。それでは最後に、SaaS 戦略にはカルチャーの刷新が必要です。上層部と協力して組織の改革を行い、カルチャーの刷新から始めました。リーダーとなる人材を迎えて組織改革を行い、改革のための MVV を言語化して発信し、現メンバーのスキルチェンジを無理のない計画範囲で計画いたしました。SaaS を積極的に利用する方針とし、内製化に切り替え、AWS のマネージドサービスを原則利用としております。開発や運用が楽になる場合は、外部の SaaS も利用しました。ビルディングブロック思想で構築し、問題があれば SaaS を変更するようにしております。最後に DevOps は常に考え、自動化や運用を見据えて構築を行い、 CICD は必ず整備して結果を通知するようにしました。私の発表は以上になります。 SaaS を活用してモダンアプリケーションを構築しましょう。ご清聴ありがとうございました。